参政党はいろんな学ぶ機会がたくさんあります。私自身もいろんなものに参加して、どんどん学んで発信していく側になっていく立場です。参政党は他の政党とは異なって議員が一番偉い政党ではないんです。参政党は私のようにマイクを握って話をする、マイクを話す人が偉いんじゃないんです。チラシを配る人も、チラシを折ってくださる方も、ポスターを貼ってくださる方も、みんな一人一人が政治を自分事としてこの国をより良いものにしていきたいと、自分たちがこの国を変えていく一人になるんだと立ち上がって活動をしています。どこの教育現場でこの国のリーダーを作るような、世のため人のために公務員というものはあるんですよって学校で教えられることありますか？みんなそんな教育ばかり、子供の頃から押し付けられるような教育ばかり、どんどん少子化が進んで大人がいっぱい増えて、子供たちからしたらもうどんどん自由がなくなっている。だからこそ今の若い人たちもそうです。気づいている方も結構たくさんいます。自由が欲しいと、自由になりたいと声を上げている子供たちもたくさんいます。もっともっと個性を大切にする、そんな学校教育が本来は行われるべきであると私たちは声を上げています。何かの政策をやりますと、それを超えた方に言うのではなくて、国民の一人一人皆さん、一般の人たちが立ち上がって、一般の人たちに自分が気づいたように気づいていただけませんかと。これから先の時代は誰かの政策にのっとってそれを応援するような政治じゃなくて、一人一人が政治に参加する、この国をより良いものにしていく、子供たちを守る、これから先の世代のために日本という国をどのようにしていくべきなのかと一緒に考えましょう。昨年の夏の参議院選挙においても日本全国から176万票という票をいただくことができました。それはなぜか、参政党という活動を、本質的なものを知ってくださった皆さんからは、もうこれからの時代、日本を取り戻すためにはもう参政党しかないよと応援してくださる方が日本中にたくさんいらっしゃるからなんです。皆さんは次の選挙が何なのかご存知ですか？直近で選挙があるから私たちはこのような活動をしているのではありませんが、次に行われる選挙、東京都で行われる、日本全国で行われる選挙、皆さん何かご存知ですか？私は自分がこのような活動をすることで友達に聞いてみましたが、友達にさえも知りません。どれぐらいの国民の皆さんがそのことを知っているのか。もう本当に政治に対して関心も興味もないんです。でも次の選挙はこの春に行われた選挙よりももっともっと大事な日本の運命がかかっているとも言えるぐらいの選挙が行われます。それはもしかしたらこの秋に行われるかもしれない、もしかしたら冬かもしれない、来年かもしれない、任期が満了するまで行われないかもしれません。でも来るべき選挙が来た時に、今はもう 50% しか選挙に行く人がいない、50% に満たない。基本選挙なんて 23% 埼玉都知事選 23% の方しか投票に行かれませんでした。でもそんな少ない投票率でこの国の未来おかしくなってから、火の粉が浴びるようになってから、何かが決まってから声を上げても遅いんです。子供たちへの教育だけではありません。大人たちも常に子供を支える立場として、教育する立場として大人も学んでいかなければならないと、正しい情報を選択してきっちりと考えていかなければいけないと、大人たちがまずはしっかり学びましょうと言っております。参政党はテレビやラジオ、新聞では配信されない、私たち日本人が本当に知るべき
社会情勢であったり、この国の経済、どんな風に動いているのか、もっともっと学びましょうと。テレビは利権が絡んでいるので、この国の与党にとって不利益な情報というものは配信されません。ジャニーズのことがずっと闇に葬られていたのと同じことです。テレビのメディアというのは嘘ばっかりです。どうしてニュースだけが正しい情報を配信していると皆さん思われますか？だから我々参政党は正しい情報発信をまずは YouTube やインターネットを通じて行っております。そして参政党の活動に参加することによっていろんな勉強会もございます。大人である私たちがこの政治の活動に参加することでたくさん学び、そして政学に参加して一緒に学んで一緒に政治に参加していきましょうと私たちは訴えております。どうしてそんな風になってしまうんでしょうか。農業も畜産業も全部ビジネス化してしまう。この国の経済すべてどんどんビジネス化していっています。コスパの悪いものには予算をかけてもらえない。利益が出るものにしか予算をかけてくれない。それがこの国の今の政治です。だからこそ我々どんどん税金も社会保障負担も上がっていく。そういうものにお給料は増えません。どんどん生活困窮していきます。本当に皆さん黙っていていいのでしょうか。選挙にそれでも行かなくていいんでしょうか。バブルの時代を知っておられる方はもう政治なんて諦めてしまったと、そんな方たくさんいらっしゃるかもしれません。でも皆さんが諦めてしまってもう先の時間の方が短いから今だけ食べていくお金あったらいいと、そんな風に先の未来のことも考えず自分たちのことだけ考えていれば、これから先の子供たちの未来がどうやって作られますか。ありがとうございます。宣伝費もございません。そしてテレビのメディアはなぜでしょうか。国の与党と同じようなことを言うような政党にはお金をかけてテレビや新聞、ラジオに出演することができます。マスメディアに登場することができます。でも我々は今までになかった政党です。おかしいことをおかしいと国民の声を上げるために作った政党なので、マスメディアは国民の声を拾ってはくれないんですね。テレビのニュースでは私たちの思い、発言することできないんです。だからどれだけ国民の皆さんにとって知っていただきたい情報もテレビのニュースを通じて伝えることができません。テレビに出ることに、ラジオに出ることできません。だからこそ私たちこのような駅頭での演説を毎日どこかの駅で行っております。